で、こっから一曲目のね、弱音吐き。弱音吐きの振りもね、実はですね、優秀な、もうプリチーで優秀なマネさんが振り付けを考えてくれました。いや、めっちゃ嬉しいんじゃって、ほんとに。めっちゃ可愛かった。うーん、嬉しい。そうなんだよ。めちゃくちゃね、上手でね、綺麗なんだよ。だね、教えてくれて、これもピッパッパッパ、そういやさ、そういやさ、じゃんじゃんちゃちゃくるー、はい振り付けは、当日だよ当日だよ当日覚えた。これ。マネージャー振りがないとか言って。あ、当日覚えた。サビじゃないとか、そういやさ、そういやさとかのところをやっていただいて、当日覚えた、その当日覚えた。これも、アドリブ。もう、ひらひら歩くやつだといいかなって、このね、風景にも合うかなって。パクです。もう、リツキンがずっと歌いたかったっちゃん。クッとしたーいわ。あー、クッとしたーいわ。この振りも、マネさんに考えてもらったの。あの、サビのとこ。サビじゃないところは、適当です。そう、もう、本当に可愛いのをね、いっぱいね。で、わからんけんね、難しいのは無理ですって言ってね、また無理難題押し付けてね。これも、当日、覚えました。そうなんじゃん、すごくない？振り付け師。いや、ダンスが大好きなんだって。そう、ダンス大好きって言ってたから、あれ、じゃあ振り付けもできるんですかね？あの、これとこれのサビだけでいいんでとか言って。サビだけでもいいんでお願いしますいいですよーって言ってくれて、もう本当にいろいろやってもらっちゃった。こちら、次がですね、タイミングだね。ブラックビスケッツ。これも当日、そうね。サビだけでいいんで。これもサビだけでいいんで。すいません。いっぱいお願いして。本当に。本当にね、過労死する。うん、私は振付師でもダンサーでもないんですよって言われる。違うじゃんけどね、みたいな。言われたんですけど。いや、もうほんと天才なんですとか言って。たか、たか、たか、たかも。これもね、かわいいんだよね。たたたらー。そう、でも、君の、タイミング、ほほほほ。たたらたー。君の力当日振り付けはやめてあげて。違う、だって。違うよ。あらかじめ言っといたもん。あらかじめ、あの、この振り付けとか、あの、してくれないですかねって、いいですよって、あらかじめ言っといたもん。じゃあ、だって言っといたもん。